Ciao, ciao ragazzi, sono Novo Novo, come stai? Tutto bene? Allora, oggi sono venuto qui perché oggi incontro con un grande amico, bravo amico. Io sono matto di moto, mi piace moto tantissimo, ma anche lui piace tanto moto. La moto, uno di questa moto è questo Venerdì 906. Una volta ho fatto un video di questa moto Venerdì 906, e poi oggi mio amico è invitato a vedere questa moto. Ecco, guarda, motore molto grande. E poi puoi vedere 1, 2, 3, 4, 5, 6 cilindri. Molto grande moto. Adesso il mio amico viene qui. Engine kakete kudasai, onegaishimasu. Accendere per favore. Oh! Oh! Oh, なかなか渋い。ちょっと、タコメーター映していいですか？はい、お願いします。おお、すごいすごいすごい。結構よく回る。ありがとうございます。イメージクエストモートはモトグッチ。おお。モトグッチ。リセッテスポルト。Questo è il carburatore montato Yoshimura TML Super Cabretta per gara. Guzzi ha motore particolare, motore unico così, V cilindri così. これはモトグッチの V7 スポーツというモデルで、1973年製です。もともと日本にですね、ボロボロの状態で入ってきて、色も緑色だったんですけど、エンジンからミッションから全部新しいパーツを使ってですね、1台組み上げたというものです。もう組み上げてからもう5年ぐらい経つんですけれども、非常に新車のような状態で会場に走っています。エンジンを少し中身はいじってあって、キャブレーターも変えてあったりしますけれども、V7 スポーツのハンドリングの良さをですね、いつも味わってます。Puoi capire? Conosci questa moto? 750 Super Sport. Questo moto è molto vecchia, ma dopo spiego, però molto bella, come nuova. Questa moto è originale, quasi tutto originale. Questo non è ferro, FRP, perché questa moto per gara. Anche questo originale è così molto raro. Davvero bellissima.
ドゥカティオッケーミヤモテイク2だ終わります、いきます。ドカティの 750SS イモラレプリカというやつですね。1974年から、基本的には量産なんですけれども、これは、1973年に、750S を改造してですね、3台作られて、イタリアからアメリカに送られたうちのそのうちの1台です。2台はアメリカにあってですね、場所が分かってたんですけども、あと日本に送られてから20年間倉庫に置いていたのを、私がですね友人から聞きつけて引き上げて、レストアして今乗ってるっていう状態でいいぞ、クエスタモート5G モールトモールトラーロダベロラーロインクレディビレインポシビレああそのソロプレーズをターンと。国はあれだ、インベチェクエスタモート A ヴィンセント、コンパニアインギテリラ、イオノンコノスコベーネ ニ,、ニエンテノンコノスコニエンテコジ、ミオアミコスピエカお願いします。これはですね1949年の、ヴィンセントです。これはですね、40年前に、日本にアメリカから入ってきたもので、40年前に日本に入ってから鉄工所の2階にですね、つい去年まで眠っていました。でバイク自身はもうボロボロで、サビやホコリもひどくてですね、それを偶然私のところに来たので、これもエンジン全部フルオーバーホールしてですね、車体に必要な部品を交換して、ここまでレストアしていました。まだエンジンかけられる状態まで行ってないんですけれども、もう9割5分、仕事が終わってですね、もう少しでエンジンかけられる状態になります。ありがとうございます。はい、本日はありがとうございました、前田さん。はい、ちょっと一つ聞きたいんですけれども、前田さんはこういう古いバイクに、はい、乗られて、レストアして、乗ってるわけですけれども、どうしてそこにこだわってやってらっしゃるんでしょうか。はい、新しいバイクには新しいバイクのもちろん良さありますけれども、やっぱり古いバイクにはですね、古いバイクが持ってるですね、とっても大きな魅力があります。まあ、それは具体的に今言いますとですね、今の新しいバイクというのは、いろんな排気ガス規制とかがあるんですけども、古いバイクにはそういうものもなくてですね、エンジンが持っている特性をですね、そのまま、乗り手にですね、味わわせてくれるというとってもですね、重要なですね、要素が古いバイクには備わっています。ですから、せっかくある古いバイク、ボロボロのバイクもですね、きれいにこういうふうに新しくしてですね、今の時代にみんなで楽しめるようにですね、したいなというふうに思ってですね、こういうことをしています、はい、ありがとうございます。じゃあいつの日かまたみんなで一緒にバイクで、はい、こういうフルバイクで出かけましょう。出かけましょう、はい、アンディアモチャオチャオチャオ